動いていないようだ。登れるかな。余裕余裕、景色を楽しめばいいんだよ。何にもねえよ。ん？あるのはぶっ壊れた魔鉱炉だけだ。あ、そっか、バレットはこの辺りに詳しいんだよね。さあ行こうぜ。ねえねえ、マテリアは魔鉱が固まったものだって知ってる？ああ。つまり魔鉱炉があるってことはマテリアも。むふふ、よっしゃ、張り切っていこう。ユヒ、俺たちはもう仲間だ。勝手な真似すんな。あ？何でも許可が必要ってこと？そうだ。あ、そう。じゃあ歌っていいですか？あ？背中を描いていいですか？耳をほじっていいですか？うん、していいですか？ねえ、いいですか？ねえねえねえ、いいですか？あー、うるせえ！全部ダメだ！あ、オーバー、オーバー！ティファ、よくこんな人と一緒に戦ってきたね。でも、いいところの方が多いよ。悪いところが49で、いいところが51みたいな。もう少し差があるかな。バツが45で、丸が55。ああ、ティファよ、エアリス、大丈夫かな。ごめん、足、重くて。少し休もう。でも、急がないとマテリア、じゃなかった、クロマント、逃げちゃうよ。そうだ、私が先に行って、偵察してきてあげる。みんなは後から来なよ。じゃあ、後で。シュウ。後でじゃねえよ。心配だから、私も行くね。バレット、なんだか様子が変だし。頼む。上で待ってるから、ゆっくり来てね。うん、ありがとう。容赦はしない。いつも行け。死に帰れ。
攻めるぞ。さらばだ。当たれ。先を急ぐとしよう。
熱を下げた押しに変え攻める。次だ。エアリス、どうだ？不思議、体軽いの。誰か背中押してる？山に歓迎されたようだな。そうなのか？そっか。ヤッホー、よろしくね。レッド、適当なことを言うな。初心者にありがちな現象だ。倒れたら私が運ぶ。ヤッホー、飛んでけ。それ、それ、行き備えだ。やる。
すぐ終わり。飛んでけ、飛んでけ。え、苦しませる。当然の結果だ。最近の登山者はマナーがなっとらん。山の基本は挨拶だろう。おう、あんたたちはちゃんと話しかけてくれるんだな。いやね、今日はいつになく登山客が多いんだが、誰も挨拶してくれなくてね。具合が悪そうなクロマントの男たちがいたから声をかけたんだが、無視されたよ。ったく、登山のマナーがなっとらんよ。そういや、元気な女の子が猛スピードで駆け抜けていったな。彼女にも無視されたよ。
と降りて。タックス。あら、こんにちは。俺たちを追ってきたのか。はい。違う違う。こいつらジュノンで迷子になってたんだよね。回収して運んでたら急に騒ぎ出してさ、だから降ろすことにしただけ。どうして突然騒ぎ出したのか不思議だったけど、まあいっか。考えるのは私の仕事じゃないし。じゃあもう帰る？私と先輩はね。友よ。
てる。迷惑な働き者だね。急ごう、バレットたちが待っている。続いてヒュージマテリアプロジェクトの話をしよう。各市の魔鉱炉で同時多発的に異常なエネルギー反応が検知された。各データを詳細に分析したところ、巨大な生命体が存在する可能性が極めて高いという結論に達した。おー、我が愛しのウェポン。古い記録にその名を確認した。星に危険が訪れると出現する怪物だ。体内に巨大なマテリアを内包する。いや、巨大なマテリアが生体化したと言うべきか。その存在を知って以来、恋焦がれ探し求めた。まさに星と生命の神秘。この手でなで、組織のひだの奥まで調べ尽くしたい。この科学の目で。なんだ。今回のプロジェクトでその夢も叶う。ヒュージマテリアをこの手に掴むのだからな。納得できないわ。ヒュージマテリアの人工生成技術はあと少しで実用化できるのよ。もちろんそれは知っている。このプロジェクトはあくまでも天然物の回収が目的だ。ビルのロビーにでも飾りますかな。マテリアなんぞどうでもいいが、抜け殻の方は私が引き取るぞ。ねえ所長、本当のことを教えて。ウータイが狙っている。それを先に言ってくれなくちゃ。はい、デッカ、軍を借りるわね。精鋭を用意してやる。ルーファウス社長。なんだ。プレジデントにはお答えいただけなかった質問があります。同じ質問をしてもよろしいですか。アバランチの活動に乗じた魔鉱炉の爆破、続く7番街プレートとスラムの破壊、共にプレジデントはネオミッドガル計画の一部だとおっしゃっていました。しかし実際にはネオミッドガル計画の根幹をなす約束の地は見つかっておらず、正体さえ。うん。親父は年を取った。そして焦った。あの暴挙の理由はそれ以外にないだろう。いい機会だ。あの件に関しては私も疑問に思っていたことがある。なぜ誰も親父の強行を止めなかった。私はシンラカンパニーを変えたい。より高く、深く、広く、早く、強く、固く。親父と共に戦ってきた君らには大いに期待している。私には親父に見せた以上の忠誠を見せてくれ。はい。開けておくれ。